両面テープでビッて終わるから、ありがたいな。パチンですぐ扉ロックできるから、これで。おありがとう。え、嬉しい。だろ、こういうの嬉しいな。どうせ言わない、言わないとやんないからな。その辺に放り投げてある大金入った財布、うん、これもやっべえぞやべえぞ、つうかまあでも僕んちだからよくねいやもう場所によってはね、僕んちだからよくない。え、そういうわけにもいいから、もうパンパンに膨らんだ財布がもう行くたんびに、うん、もうすぐ俺の後ろのテーブルだったり、うん、もう玄関の扉開けたすぐ下とかに置いてあったりすることがあるんだよ。それはさ、何を不安だと思ってるの？財布だよ。いや、それはさ、うん、僕が中岡を、うん、絶対この財布を勝手に、うん、持ってったりしないみたいな、うん、大信頼している、うん、逆にこれ両エピソードじゃなくての？それもあり得るけど、もしかしたら防犯意識とかもあるし、うん、でもしかしたら誰かね、スラッと入ってきて、うん、そらパッと盗んじゃう人もいるかもしれない。あー、うん、っていうかこのピンセット何よ。ピンセット置くとこないのよね財布はピンセット置きじゃない財布の上に置くと滑り止め見たくなってて、うん、滑ってどっかやっちゃうんだよね僕、小物ピンセットとか10本ぐらいあるんだけど、だいたい8本ぐらいどっか行ってるんだよね。それもさ、うん、ピンセット置く用のちっちゃい入れ物買って置いときゃいいじゃん、うん、もうどっか行っちゃうんだよでみんなどっか行っちゃうんだよなだからさ、ほんと買ったはずなのよ、うん、こういう小物入れ売ってるじゃん、うん、ダイソーとかさ、そうよ、100円均一みたいなとこで、うん、見かけるたびに買ってるんだよ、プラスチックのケースみたいなの、うんうん、それがなくなってくのよね。なんでなくなるの、わかんない。そしたらもうそれ買ったやつを両面テープで机に貼っときゃいいんだよ。おお、いやでも剥がせないじゃんじゃないとなくなるんだから。邪魔な時あるじゃん。うーん、綺麗好きなんでね、やっぱ。いや綺麗好きだったらね、邪魔なものあると許せないみたいな時があるのよどう見てもこれ邪魔だろ。今は邪魔じゃないから乗っけてるわけよで邪魔の時はバーってまず机の上を、うん、バッて下に全部落とせる。それのせいだうわーのせいだろ、どう考えても。あ、それで下に落としてみんなどっか行っちゃうのか。そうだわ。あー、なるほどな。だこれもね、ちゃんとその財布の行方、うん、考える。で財布ね、これ置いとくことでどんな被害が来るか。あー、なるほどね。まあちょっとね、あ、もしかしたらこうなるかもしれないよね盗む可能性がある、うん、あまりにもパンパンだった場合。じゃあ財布の現金抜いとこう。クレジットカードとかあるじゃん。じゃあクレジットカードも抜くわ。じゃあ財布の意味ないじゃん何のための財布さ、それ飾りじゃないんだからそっか、あ、うん、まあでも困るな。そうよ、中岡じゃなくても、うん、誰かが勝手に入ってって、うん、その辺に置いてある財布目についたとこにあるんだったら持ってっちゃうよね。そうそう、でもしかしたら何かこう郵便ですっつって、うん、郵便持ってないのに来て、もう、なんかこれすげえなって持ってったりとか。あ、マジか。窓だって開いてるんだから。ピンセット置きみたいに感じで間違ってくんないかな。あ、これはピンセット置きかみたいな。どう見ても財布だろ、これは。ピンセット置きだろ、ピンセット置きらしいものにしなきゃ。それも買ってくれたかい？もう、ピンセットはね、予想外だったからね。あ、買ってない。うん。まあでもね、一緒に置けるものではあるかな。ほんと？うん。おー。まあ、物としては、こういうのがありますよと。アクリル財布立てか。うん。まあ、これなら透明だからさ、向こう側も多少は見えるし、まあ、汚れも気になるなんだけど。これもなくなるよ。そこはわーってやらないでもらって、ここに置いてね、で、机じゃなくてもいいわ。どっか一箇所、うん、この財布置き場っていうのを決めよう。決めたら決めたらお前に持ってかれるリスク高まるんじゃないの。むしろ今の方が分散してない。すぐ分かるから、ちょっと見たら。でもさ、アクリル財布立てに置いといたら、うん、より分かんない。一箇所に絞られるわけでしょ。うん、でもそう、俺しか分からないじゃん。対策になってる。中岡を家に入れない方がいいんじゃない、もう、うん、いや、俺は信じてるんだよね。いや、でもこの中岡が盗むんでしょ。金庫買ってくれよ、どっちかっつうと。いや、金庫は高いし、でもし廃棄するってなったら廃棄代も高いからね、金庫は。そっか、うん、
だからもうちゃんと置く場所を決めて置くのが一番いいんじゃないかなと。まあ700円でか、うん、でこれちょっと700円だと高いから、よくなくすからな財布、ありがたいかもしらん。あー、じゃあなおさらだ。でこれだって、ね、俺が買ってきたのはこれなんだよ。ダッサ、何これえ、便器。いやこれスマホ置いて、うん、スマホの音を反響させてよく聞こえるよっていう置物なんだけど、ほう、でこれスマホも置けるし、財布もこれいざだったら置けるんだよ、上に。全然大きいから、おー、使い道は他にも出てくるから、簡易トイレにもなるし、それ便器ほどでかくはないんだよ。あ、そうか、あんまでかくないんだ片手サイズぐらいだけどね。へえ、これを置いておけば、そう、まあ、財布置きの代わりにもなるし、スマホスタンドにもなるから机の上に置いててもいいだろうし。ピンセットどうすりゃいい？ピンセットもこれ下ね、少しねへこんでるから、中に、そこの中に入れておけばいい。じゃあピンセット入れるか財布置けよ。あ、財布な財布置き場だからこれ。財布か、よし、分かった、財布、うん、財布で、これもう100均で売ってるから、100円で。これも買ってきてるからちゃんと。うわ、もらうわ、うん、おにぎり財布はいらないから、これ俺の財布だからダメよ、ダッセーなと思って見てた。例だからこれ、ここに置けるよっていうおにぎり財布はちょっとダサいっすよね。かわいいだろこれ、かわいいのこれ、おにぎりのがガマ口だぞお前。これいい財布買うんだよこういうお似合いだからよ俺に。その辺にぶん投げてある小型家電、うん、ぶん投げてないって、ちゃんと決まってんだよ、ぶん投げてるように見えて。床のこの場所に、うん、この小型な金を置きましょう、うん、A を置きましょうって決めてんだよ。でもね、旗から見たらね、ぶん投げてるようにしか見えない、これだよこれどこをどう見たらさ決めてるように見える、これ。いや、ちゃんと左からアイロン、うん、ドライヤー、うん、その間ぐらいにエアコンのスイッチ、うん、今見て言ってるだけだろそれ、みたいに決めてんのよでもこの間見た時違う配置だったけどなこれ。まあその時やっぱ決め直してんじゃない、もうよりよりやっぱだんだんとこう、うん、理想像に近づいていくと言いますか、はい、最適解に近づいていくと言いますか、うん、苦しいね、言い訳ね。そんな感じだと思うよでこれも足元置いとくと危ない。いや、あのね、弁解させて。何？あのここにさ映ってるさ、うん、カゴあんじゃん、うん、あるね、これがもともとドライヤーとかの家電入れだったわけよ、うん、おお、じゃあそれ入れればいいじゃん。でもそこなんかゴミ袋で埋まったんだよね。じゃあってやるから、やだ、そうそうそう、机の上からさ、うん、あのメダルゲームあるじゃん、うん、あれ見たく机の上からこうどんどん落ちてくんだよ、うん、物が。押すやつな、それをの受け皿見たく、うん、このでっかいカゴが機能しちゃって、うん、でもそこ埋まっちゃって、うん、でやむなくドライヤーくんたちが、うん、難民みたく床に溢れ出てしまったっていう現状なわけよ、うん、それ何も理由になってないよね。あ、そうですか。そのカゴの中を整理すればいいだけである話で。あー、カゴの中整理やる気ないなそれな。置くとこないから、カゴの中のものをスペースがなくてな。ちょっとカゴの中に何が入ってるよ普段。ゴミ袋。ゴミだろゴミはゴミでじゃあゴミ箱を買って入れればいいんだよ。じゃあゴミ箱の中にもまた違うものが入ってくんだって。その辺をちゃんと是正すればいいのどうやって。これももう放置しておいたら どうすればいいの。まあ、放置したら怪我するわ。もう確実に踏んで、一回踏んだことあるし。そうだろ、踏んでぶっ壊してるんだから、うん、で当たりどころ悪ければ分かった分かった、おるからね。まあそうだな、うん、危ないよね。でこれ、はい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 、はい、椅子とかの足とか金属のところでもいいし、もう金属なければもう貼るところ、床にコードごとこうやって巻いとけってこと。床じゃなくて壁とか。なんで床にハテナフックみたいなの出るの。それ踏んだら足穴開くから壁か、壁とか。あ、壁か。そうで、壁のそのフックのところにコードかけとくだけで、あ、壁か、家電も垂れ下がるじゃん、床に置かなくなるから。なるほどね。うん、床にもつくか。床にもつくって何を言う。いや、壁だ。なんで床にフックをつけたからなんだ。壁につけよ。そうよ、ま、壁だよ、壁につけよえ、もらえんですか。これももう買ってきてるからちゃんと買ってきてんの、うん、え、つけてってね、僕つけられないから両面テープ磁石でパンで終わるんだけどな。磁石なんてどこもつかないよ僕んち。だからその机の椅子とかさ、
あの足を。ああ、じゃ机の足の金属だから。椅子、あ、わかったわかった。椅子の足のところにつけて、そうなんでもいいし、そこに巻いてもいいわけだ。そうよ。え、すげえ頭良くない。普通に誰考えなんだよこんな世紀の発明みたいなの今まで見たことなかったんだけど全世界のおめえ以外が全員だよみんな知ってんだこういうのもうやるでしょうよこれぐらいはいやーやっぱ令和になってくると文化が発展してますね昭和からこう僕は今まで見たことなかったけどなへえいやありがとうありがとうこうすると足元に置かなくて済むからもらったわもらったもらったやべえな、トイレは。これもね、ピカイチよ。これも最終兵器よ。もう話聞いてる人はね、ちょいちょいいたかと思うけど、会員放送とかね。これはね、マジ、大丈夫これ。やべえな、パンチのないやつ。もう壁紙剥がれてるわ表面黒くてなんかカビ生えてるわ、ね、冬場の湿気でもうボロボロよいやもともとは真っ白な壁だったんだけどまあそうでしょうね上の方から経年劣化で黒のツートンカラー見たくなったんだよなまあこれが今流行りのデザイナーズマンションかなとどこがホラーハウスだろどう見ても映画でしか見たことないぞこんなのしかもまだ綺麗なところの壁はあってまだ白身が残ってるもんそうそうそうで逆側はやっぱブラックホールみたいになってるもん、ねうん、もう真っ黒だからねだから一番ね被害のなさそうなところを選んでこれだからいやみんな違うわ弁解させてくれるか弁解できないマジで掃除しろって言ってる人に弁解させてくれ、うん、ダスキンを3ヶ月に1回呼んで、うん、トイレの壁とか全部掃除してもらってんのよ、はい、そのダスキンの人も、うん、サジを投げたこれを見てこれは無理っすわとこの惨状を見てダスキン呼ぶなら100万100万呼んだら、うん、全然これ話無理無理ってもうどうしようもなんないやるだけやってこれですで逆切れされた僕ダスキンさんがやってこれで終わるってよっぽどだよなもう無理なんだよ、うん、これ以上やるなら壁剥がれるだけですって言われたでも剥がすね壁をよいや剥がれた先にまた壁生えてるから無理なんだよ見えるだろう剥がしても同じなんだってでもトイレ丸ごとリフォームとか隣に行っちまうよこれ以上剥がしたらどうすりゃいいんだろうねだここも、うんまあ、ちょっと、トイレはね、確かにね、うん、手を入れてほしかった、誰かに。うん、いや、春は、うん、草花が生え、タンポポとかも生えるようになってさ、うん、家の中だぞ。ね、お花畑目指してる家の中で。少しずつ少しずつ下から穴掘って雑草が生えてきて、うんはい、まあ、春は草花に恵まれ、うんまあ、夏はつくしとか、うん、暑いからね。生えて、うんで秋はキノコが生えてちょうどいい湿気だ、うん、冬はもう、うん、床下浸水だもん湿気だな雪となどうするみんななんでトイレの中で四季を感じなきゃいけないのあ虫だらけだしなでこれも放置しておくと、うん、もうどんなことが起こるか多分想像してないと思うんだよマジでいやこれがね俺が一番危惧してるところこれなんとかしよううんでどうしてもねあ、まあ、カビだから、うん、呼吸器系のところに影響を及ぼしかねないあーマジか、うん、カビってパッと見はただ あの黒いやつだけど、うん、必ず胞子とかを飛ばしてるわけなんだよんーだトイレの中の空気中にそのカビの胞子とかがいっぱい、ま、回ってるはず大丈夫かよお前だ俺はトイレ入ると必ず息止めて入ってるからトイレ入ってる30秒間はもうトイレ入る前に息を吸ってふって止めてから入って出して流して出てはぁだからやばいじゃん僕んち僕んちのトイレって何じゃあもう日本有数の不衛生さ、うん、もう不衛生さを通り越し病気になりやすい、うん、細菌兵器科学所だよ科学研究所だってこれな新手の何最近兵器でも作ってるんですかっていうところ僕がピンピンしてるからさだから体勢ついてんだめっちゃ元気だし
風邪もひかないしよ。あー、まだ危ないんだよな。つづかこんなんでよく生活してんの。いやもう住めば都よ。いやいやマジで住めば楽園、うん、マジで住みやすい。嘘だよそれ。僕になればわかるんだよ住みやすさが。なりたくないよ誰も。見えてるもんがちょっと違うだろう君だと。マジで住みやすい。こんなの見たくないよ。いや誰も。僕もトイレに入るたびによ、うん、大体虫が張ってるからさ、うん、思わず微笑みにこるよ。なんで動物園気分よ。いや生命が育まれてて、うん、いや思わずにやりよ。でもその生命もトイレでじゃあだろ。まあトイレ流すけど。そしたらまた次行ったらまたいるからさ、うん、思わずにやりよな。ここにそれがよくねえんだよ、まあ、僕が食物連鎖の頂点だぞみたいな感じで全部積んでトイレ流すけど。そのうち一番底辺のカビに自分がやられるんだよ。まあ、だ循環してるね。やめてくれや。思わずこぼれるよね微笑みも。おいいやなもんじゃねえか。だからこういうねあのシートがあるから30分でやるんだ早くやれや。いやその通り30秒息止められた間にそれ積み重ねてやってけや。なんで俺が全部やらなきゃいけないでそこも。やってくださいよ、うん、2000円払うから。だから今このね貼ってる壁紙一回全部剥がして、うん、剥がして剥がしてで剥がした後の壁も少し除菌して、うん、でこのシート防水のシート貼ってやれば、ね、一発で良くなるから。いややって早くやれよ。って言うと思って実際に壁紙も買ってきたから。たこねてみるもんなマジで。やったよやってくれ。ただの防水シートじゃなくて、うん、もうトイレの惨状知ってるからこれよく見てもの、うん、抗菌リメイクシートを買ってくれ。抗菌してくれよ。菌が来ないようにこれをね、もう壁中に貼っていこうやっていうね。いや、去年のさ、うん、冬にさ、はい、実家の母親に、うんうん、トイレやばいって言ったら、うん、買ってきてくれたのが、その、うん、なんだろう、ちっちゃいさ、丸いさ、ビーズみたいなのがいっぱい入った、うん、抗菌の、なんて言うんだろう、あれ。あの、トイレの中にあるみたいなやつ。いや、芳香剤みたいに置いてあって、はいはい、そのよくさ公衆トイレとかに置いてある、うん、うん、ビーズ、うん、なんだろうプラスチックみたいなさあのポンと置いとくやつだろ匂いとか出るようなやつ。中にいっぱいちっちゃい玉がブーって入ってるやつ、うんうんうん、わかるよ高カビのやつ、うん、あれ買ってくれたんだよ、うん、そしたらさ1週間で全部なくなったんだよ中の液みたいなの。カワッカワになってさどんだけこの家カビてんの。もうカビ菌の破壊力すさまじいんだろうなそれな。一瞬で乾ききっててよなんだこれ多分100個ぐらい置いてようやく何日か持つとかじゃないカッピカミ気になってさ、うん、もうそんなんじゃね物足りないもう根絶しないと壁から、うん、そうだな頼むわ、うん。